ランポリン競技の一番難しい、難しいんですけど魅力な部分は一発勝負なんですね、ランポリン競技は。で10回連続で違う技を繰り返すんですけど、例えば10本やろうと思ってて4本目で失敗して次の技でつなげなかったとします。そしたらもうそこまでの4本目までの点数しかもらえないんですね。で機械体操の鉄棒とかで例えば回ってて落下しました。でもやり直し、次その続きからやり直せるじゃないですか。でもトランポリンはそれができなくってもう本当にそこまでっていう、その本当一発勝負の競技なので何が起こるか分からなくて、もうどんなに実力ナンバーワンの選手でも試合のその本番一発で失敗しちゃうともうその格下の選手が1位になっちゃったりとかするような、そういうスリリングな競技でもあるので、その本番一本一発どれだけ集中できるかっていうのがすごく大事な競技なんですね。でそれで予選を勝ち残ってアテネオリンピックに出場することができたんですけど、でその時の目標が8位から入賞ラインなんですで、8位入賞とにかく目指して頑張ろうっていうことで一緒にやってきたんですけど、結果は7位で目標にしてた順位よりも1つ上がった順位だったんで、初めてのオリンピックにしたら上出来やったんちゃうかみたいな、そういう評価をいただけたんですけど、自分の中では7位で良かったけれども、やっぱりメダリストって本当に全然領域の違うところにいる選手なので、表彰式とかも間近で見ていて、もうその表彰台に乗ってる選手って本当に光り輝いてて、私も表彰台に次のオリンピックに乗りたいっていう思いでそのアテネオリンピック満足だったんですけど、また新しい目標を見つけて次の4年間その北京までの4年間表彰台に乗るために足りないものを埋めていこうっていうことで、いろいろやってきたんですけれども、北京オリンピックの出場が決まって北京に出発する直前に足を怪我してしまって、それも北京に出発する本当に2週間前とかそれぐらい直前に怪我をしてしまって、でもうその最初東京でみんなで合同合宿みたいな感じでやっていて、で怪我をした時に何回かいろんな怪我の経験があるので、大体怪我した瞬間にこれはちょっと何週間ぐらいかかるやろうなとかっていう感覚は自分の中でもあるんですけど、その怪我をした時にちょっと北京に間に合うかなっていうぐらい怪我だったんですね。でその応急処置としてとりあえず病院行きましょうみたいになって行った先の病院で診察してもらったんですけど、北京オリンピックには絶対に間に合わないからもう北京オリンピックを諦めて補欠の選手に行ってもらってくださいっていうことをその病院の先生に言われてたんですね。で、歩くこともその時はできなかったし、歩くことができないのに飛ぶことはもっとできないよって言われて、トランポリンって自分の体重のかける8倍ぐらいの重みが全身にかかるので、なので普通に歩けないのに飛ぶことは絶対に無理っていうことを言われて、いやでもその4年間その北京オリンピックに出場するために私が努力するのは当たり前のことなんですけど、その努力してる姿を見ていろんな人がサポートしてくださってたので、自分がしたこの一瞬の怪我でそ
その人たちの思いも消してしまうっていうのは私は絶対したくないしできないと思ってでその痛みとかを我慢することは当然我慢するしもう何でもするから絶対北京に出たいと思っててで、周りはやめとけやめとけっていう人もいたんですけど私にはもう応援してくれる人が本当にたくさんいたので絶対出たいので出ますっていうことを言ってで、トランポリンのその協会の方にはそんだけ重大な怪我ということは言わずに北京オリンピックまでには絶対調整しますから出場させてくださいっていう旨だけを伝えてですぐ大阪に戻ってきて治療してもらったんですけどもう本当に激痛との戦いっていう感じでドーピング検査とかもあるので変に薬とかも飲めなかったし筋肉の反応とかも薬飲むことによって変わってしまうのでそのちょっとした感覚のズレっていうのがトランポリン競技ってもう本当に 0.0 何秒の世界で回転したりしてるのでその少しの狂いが危ない競技なのでとにかく痛みをこらえてもう本当にあの時その痛みにこらえられたのは本当に周りが自分のことのように自分のことじゃなくて本当に自分のことのようにすごいサポートしてくれてる姿を見てなんか私が弱音吐いてる場合じゃないなっていうのを感じたし北京オリンピックの舞台で、もうメダルっていうのは本当に厳しくなったけれどもその舞台で自分の演技をすることがその応援してくれてた人たちに向けてのこの感謝のメッセージを送れたらいいなっていう思いで北京に行きました。で本当に北京オリンピックのその試合が始まるまでは10回演技をこう繰り返さないといけないのに10回続けられなかったんですよね。その痛みとか練習ができてないからコントロールができないとかっていう理由でもう本当にぶっつけ本番っていう形になってしまってでオリンピックって一番大きな大会なのにしかも今までぶっつけ本番っていうことを経験してこなかったんでこの舞台でしかもぶっつけ本番でっていうのはすごい不安はあったんですけどもう毎日自分がこう飛んで最後きれいに決まってるっていうイメージを飛べない時間はずっとイメージの中で飛んだりしていたのでなんかそういうのもあったのか北京オリンピック怪我をして初めて演技全部10分飛び終えることができたのは北京オリンピックが初めてだったんですね。北京オリンピックの舞台がで本当はメダルを目指して北京オリンピックに向けて頑張ってやってきたけれども、結果怪我で12位っていう結果だったんですけどアテネオリンピックよりも、かなり下の順位になってしまったんですけども、その時は当然すごい悔しいしなんであそこで怪我したんやろうっていう気持ちでいっぱいだったんですけど時が経って振り返ってみたらどんなに周りが無理やとか諦めろとかって言ってても自分の心さえ諦めずに頑張っていればその夢に近づくことってできるんやなっていうことをその北京オリンピックのその怪我で学ばせてもらったことかなって今は受け止められるようになりました。10連覇を達成しようっていう新しい目標がその時できてでなんで10連覇かって言ったら9連覇までした選手が前にいたんですね、私の前に。でなぜか2人いたんですけどその2人とも
9までしかいけなくって、10連覇目の大会で2人とも失敗してたんですね。で、10の壁は難しいぞ難しいぞってもういろんな人に言われて、試合当日でも10の壁は難しいからなって敵の選手とかにすごい言われたんですけど、でも北京の時に周りがどんなに無理やって言ってても自分の気持ちさえ諦めなかったら絶対近づくことはできるっていうことを学んでたので、いや周りが無理やって言っても自分がやりたいと思ってることやから絶対達成させようと思って10連覇目を挑んだんですけど、その10連覇目の演技が本当にトランポリン15年間トランポリン競技生活してたんですけど、その中でもよしっていうような演技ができて、多分一番アテネオリンピックとか北京オリンピックの時もすごいプレッシャーを感じてましたけど、また違うその連覇をするプレッシャーっていうその大きいプレッシャーの中であれだけの演技を出せたっていうことの達成感みたいなのが本当にすごくて、で、そのトランポリン競技生活やりきったなっていうような本当にそういう演技ができたので、それをきっかけに引退を考えて引退しました。トランポリン競技って、全身を使う競技なので全身が大事なんですけれども、でも一番重要なのは足で全てをこう受け止めてジャンプするので、足がすごい重要だったんですが、もう私は本当に足の怪我が多くて、膝もよく怪我してたし、ですねとかここがそのジャンプ競技ってこのすねのところを痛めるんですけど、そこも自分のその骨格的な問題もあるみたいなんですけど、このすねが痛くなると歩くのも痛いし治るのもすごい遅いですね。でそれにならへんためのトレーニングっていうのを教えてもらったんですけど、タオルを引いて指だけでそのタオルをこう引き寄せるっていうトレーニングがあるんですけど、もう地味な作業のトレーニングなんですけど、すごいなんかつるみたいなきついんですね。でもしんどいけど、でもそれをすると怪我を未然に防げるっていうことを教えてもらったので、これはやるしかないっていう感じで地味にこうタオルを引き寄せるトレーニングをしたりとかして、でもやっぱりそれをすると不思議と怪我が起こらないんですよね。でそれでしょっちゅうやってたこのすねの痛いのとかもなんかいつの間にかあれなくなったなみたいな感じで効果が出だしたり、あと膝の怪我も本当に多かったんですけど、怪我をして何が困るかって言ったら、その飛べないってなると体重が増えだす、動かないのでそれも困るし、筋肉の反応もそれも困るし、あとトランポリン感覚競技なので休みが続くと次練習した時に練習が遅れてしまうんですね。その感覚を戻すのに時間がかかってしまうんで、なので本当怪我だけはしたくないっていう思いがあったんですけど、ある時先生がこのマウントしてるシリーズもうこれもずっと私もつけてトレーニングとかやらせてもらってたんですけど、これの靴下バージョンっていうのを先生が作ってくれて、それをいただいたんですけど、常に私の骨格の問題もあるかと思うんですけど、常にここにテーピングを巻いてこう軸がまっすぐになるように、テーピングの巻き方を教えてもらってやってたんですけど、毎日のことなんでかぶれるし、あと、コストもかかるし、こう練習してると汗もかくので中でグニョングニョンってなってその二次被害みたいな形に
なるのが怖かったんですけど、その靴下をいただいてから、その靴下がテーピングみたいな感じになっててサポートしてくれるんですけど、でそれに出会ってから、その靴下を履いて練習したら調子いいなっていうのをすごい感じたので、それをずっと継続して履いてたんですけど、オリンピックの時に履いてたんですけど、その効果もあってか、膝の怪我とかもなんか減り出したりとかして、やっぱその効果が見えてこないといくら継続するって言ってもやっぱり気持ちがついてこなくなったりする部分もあるんですけど、なんか幸いにも効果が目に見えてたのでずっと継続できてきたんですよ。でそのトランポリン競技の生活の中で学んだもう一つのことが、その継続力の大切さっていうのも同時に学んで、なんか治ったからもういいやっていうのじゃなくて、治ってもずっとそう予防としてずっと継続していくっていうことはすごい大事なことなんやな、その日々の健康のためにすごい大事なことなんやなっていうことを学んだので、今皆さんもウォーキングされてると思うんですけど、もうそれも継続は力なりっていう言葉があると思うんですけど、本当に継続していけば健康維持にも必ずつながっていくと思うし、でもその継続するにはなんですか、楽しく明るくやるのが一番かと思うので、今後も継続していって、もうその未来の自分を作るのは今の自分っていうのをすごく感じるので、それを継続していってこれからも健康管理をしっかりとしていっていただきたいなと思います。